はようございます。今日の賛美曲は、皆さんがよくご存知の、聖書の伝道の書3章11節のところです。これは神がなさることはすべて時にかなって美しいというその言葉ですけれど、それを、今から40年くらい前、1985年くらいですけれど、マキキにもよく来られていた音楽牧師のランディ・本郷先生がそれを引用して、そして、賛美と祈りの歌に変えてくださいました。そしてそれをレコーディングした時に、見ての中で日本のも一緒にしまして、とてもポピュラーになりまして、今でも時々どっかで歌っています。これは私の一番好きな曲の一つですけれど、本当に素晴らしい曲をいただいて、今日この日曜日の礼拝に賛美させていただく、そんな素晴らしい恵みをいただいて、本当に心から神様に感謝しております。皆様にも感謝です。主に栄光がありますようによろしくお願いします。Everything's beautiful in this time. Lord, we show every day that we're reaching our way, and you do just what you say in your time. 見ての中ですべてわかる感謝にあの道を導いてたまえあなたの御手の中でAnd you do just what you say in your time.